あなたの記憶に残しだいいなと思うダナです。本日は2024年の8月の2日金曜日、今ちょうど花火上がりましたけども、今日は長岡の花火大会でございます。日本三大花火大会のうちの一つ、もう終わったかなと思ったんですが、まだ終わってなかったですね。冒頭ね、さっきもちょっとね花火の映像を載せましたけども、いや本当に綺麗ですね。美しい。さすが日本三大花火大会なだけありますね。この長岡の花火大会なんですけども、なんと2日間で100万人動員するそうです。おお、すごい光った。すごいですよね、100万人。この花火を見るために全国からこの長岡に集まってきます。おお、また来る。綺麗ですね。で、100万人ですね、全国から集まってくるということで、新幹線がですね、この花火大会終わった後すごい混雑になるようです。今日はその上越新幹線の混雑の様子を皆様にお届けできたらなと思います。それでは本日もよろしくお願いします。いやー、花火綺麗だな。今ね、花火見てるスポットなんですけども、在来線の新越線並びに上越新幹線のすぐ真裏なんですよね。なので列車が行き交う様子見えます。在来線も新幹線もですね、花火客を輸送するために大増発されているということで、さっきから列車がひっきりなしに動いております。まあ、なんてだって100万人来るからね、すごいよね。で、現在時刻ね、21時30分なんですけども、まだ終わってないんですね。本来21時10分に終わる予定だったんですが、まだ終わっておりません。本当はね、最後まで見届けたかったんですけども、ちょっとね、長岡駅の混雑があまりにもやばいらしいので、このままね、花火の終わりここで見てたら新幹線乗って東京に帰れなくなってしまいますので、じゃそろそろ切り上げて長岡駅の方に向かいたいと思います。長岡駅の混雑相当やばいらしいですからね。はい、現在ね、歩いて長岡駅に向かっております。まるで列が参勤交代のようにずらーっと奥まで続いております。非常に長いです。東京とかもね、花火大会あるけども、ああいうところがね、まあ、路線とかたくさんあるからみんなね、一つの駅に行くっていうのはないんですけども、この長岡の花火大会、公共交通機関で行くとなると、みんなね、長岡駅を使うということで、もう長岡駅のね、混雑がとんでもないことになってしまっているんですよね。少し歩き、駅前通りの方にやってきました。奥の方から花火を見た後のお客さんが駅に向かって歩いてきております。何これ、なんか渋谷のスクランブル交差点の20倍ぐらい人いますね。ずっと奥の方まで人続いてますもん。なんじゃこりゃ。長岡って人口27万人の都市なんですが、今日はね、100万人来てるということで、もう普段では考えられないような混雑になっています。長岡駅も当然入場規制は区切られていて、通常ではありえないような、対策が取られております。すごいな、もう人の流れが止まることを知りません。現在時刻21時50分もう間もなく22時です。ちなみに本日のですね、東京駅最終の特急号なんですけども、この長岡を22時26分に出発する臨時特急号、長岡始発の列車になっています。それに乗れないとやばいんだよね。で、ここから先ですね、長岡駅方面、奥に長岡駅があるんですが、なんとここ歩行点になっていて、もうこの時点で在来線に乗るか新幹線に乗るかが振り分けられるんです。いや、なかなか面白いですね。普段車が走るところ、今日だけは、まあ、今日だけってか、まあ明日もですけども、人がたくさん歩いております。じゃあね、僕今回新幹線に乗って東京に行くということで、奥の新幹線レーン行こうと思います。何この人の数、もう全く止まっていません。ずっと人の流れ続いてるからね。それじゃあ新幹線のレース行きます。もうこれすごい光景ですね。こちら新幹線の列なんですが、もうギチギチです。多分長岡駅の構内までずっとギチギチで列が続いているでしょう。やば、
左がですね自由席、新幹線自由席の新潟方面になっています。やっぱりね、長岡の花火大会、新潟県民が多く見に来るということで、新潟方面はもうギチギチに全く動けない感じなんですが、対して東京方面に関してはそこまでなんか動けないとかそういう感じはなく、こんな感じで流れております。でここで今度は指定席と東京方面の自由席が分かれるみたいですね。今回東京方面の自由席に乗るのでこっちに入ります。ちなみに指定席なんですけども、すべて満席でございます。みんな座って帰りたいのは当然ですからね、指定席に乗るんでしょう。指定席の方はねやっぱりもうスイスイって感じで流れていますけども、自由席の方はそんなにって感じですね。まあでも新潟方面の自由席の方が悲惨ですけどね。東京方面の新幹線がですね5本しか今回増発されていないんですが、新潟方面の新幹線に関してはめちゃくちゃ増発されていまして、10本ぐらい増発されてるんじゃないかな。長岡発新潟行き臨時特急号、一番本数が多いと1時間に5本ぐらい運転されるようです。普段特急号ってまあ1時間に2本運転されればいい方なんですが、5本も運転されるということで、もう特急号の本数がとてつもないことになっています。いや待って、これ新潟行き地獄ですねこれ。うわー大変そう。お、DJ ポリスも出動しております。普段都内で見る DJ ポリス、まあ、普段も見ないけどね、都内のイベントとかよく見る DJ ポリスですけども。おー、いいですね、長岡花火いかがだったでしょうかと言っております。お、すごい気持ちがいいですね。さすが DJ ポリスです。で、長岡駅の手前の交差点までやってきました。歩道橋の上にですね、こんな感じで各方面分かれております。在来線越後湯沢柏崎方面、在来線新潟方面、新幹線自由席東京方面、新幹線指定席で、新幹線新潟方面と書いてあります。普段たくさんの車が行き交うここの交差点ですが、もう混沌としてますね。カオスすぎる。年に一度だけの光景ですからね。もうピッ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 って今言ってますけども、これ縦線はね歩行線になってるんですが、横のですね道路は普通に車走ってるということで、横が青になったら歩行者は通行できなくなるので誘導してるという感じです。ということで東京方面10席列入りました。この辺りまでやってくるとだいぶ列が密になってきますね。普段この長岡の駅前はロータリーになってるんですが、すべて閉鎖されて歩行者専用通路になっています。なんじゃこりゃ、もうよくわからない。例えば信号が青になりまして、人々がこっちの方に渡ってきます。ちょっとね疲れたんで道の端っこで休憩していました。信号が赤になると途端に人の列がなくなるんですよね。しかし青になると人が雪崩のようにやってきます。やっぱりあれですね、オペレーションとか見てて思うんですけど、すごい慣れてますね。さすが毎年やってるだけありますわ。おお、さっきまで全然人いなかったのに信号が青になった瞬間にめっちゃ人来たわ。現在時刻22時10分です。長岡駅の入り口の方までやってきました。すごいなこれ、列がとても長いです。これは何の列だ、在来線の列ですね。うわー大変だな、信越線と上越線の列ですね。で我々新幹線自由席東京方面はこっちです。もう綺麗に行き先別に分かれていてね、案内が完璧すぎる。なんかこういうねお祭りごととかそういう時で駅の規制かける時って大体ね、まあ、みんなストレスがたまるんですよね。うざいなみたいな感じでめっちゃ待たされるよとかあるんですけども、今のところそういうのはあまりないですね。はい、まあ、東京方面が空いてるっていうのもあると思うんですが、ここに東京方面の時刻表ありますね。最終は22時26分の東京駅です。まあ、越後湯沢駅はもうちょっと後まであるけども、それじゃ帰れないのでね、新幹線東京方面です。ようやく駅舎の中に入ることができました。クーラーがかかってるのか怪しいぐらいぬるいですね。
気温が。ということでエスカレーターを上り駅コンコースに向かいます。今のところね、そんなにめちゃくちゃギチギチに混んでるってのは感じません。行きね、この長岡駅に来た時はもうギチギチに混雑していて正直イライラしたんですけども、今のところそういうのは全くないです。全然空いてますね。お、すごい。駅の券売機なんですが、普通ねこういう時ってめちゃくちゃ長蛇の列ができるんですよ。しかし今日はガラガラですね。全然列ができておりません。みんな事前に切符を購入していたんでしょう。あらかじめお帰りの切符をお買い物取りくださいと書いてあります。お、コインロッカーも使えなくなっちゃうんですね。皆さん事前に切符を買ってるんでしょう。えらいな。東京とかスイカのチャージの列でえぐいことになるからね、花火大会の後。うん、今回ね、例に漏れず私はですね事前に切符購入しているので、そのまま新幹線の改札の中入ることができるという感じ。右が在来線の上越線並びに新越線、そして左が上越新幹線になります。改札の手前に長岡祭り大花火大会のですね時刻表が載っています。新幹線だけじゃなくて在来線も全部載ってますね。でこちら新幹線の新潟方面です。本数多いですね。20時37分、21時15分、30分、40分、50分、00分と10分おきに列車が出ています。おお、すごいな。普段の上越新幹線ではありえない本数。また東京方面もかなり増発されています。この米印が増発列車、長岡始発の上越新幹線です。21時21分、35分、50分、16分、26分となっております。でこの列車たちあれなんですね、漏れなく浦佐通過するんだ。まあ、浦佐に行く人は在来線で帰るよってことなのかな。で今回乗るのはね最終の26分発なんですけども、終点東京には23時56分に着きます。新幹線はね0時以降基本的に運行しないということになっているので、ギリギリですね。もう本当ギリギリに滑り込む形で東京駅に着くという形になります。まあでもなんやかんやって遅延で0時超える気するけどね。これから乗る最終の時号、時384号東京駅なんですが、まあ、当然ながらバツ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 、指定席はすべて満席でございます。まあ、なので自由席乗るという感じ。いやー、自由席乗るの嫌だな、絶対座れないよ。新幹線改札の中に入ってきました。改札なんですけども、駅員さんに切符を見せるだけで、特にですね自動改札とかは通りませんでした。でこれから乗りますのは26分発の東京駅ですね。停車駅は越後湯沢、高崎、大宮、上野、東京です。で反対側ですね、こちら新潟方面19分に出ます。いや本数多いですね。本日は長岡祭り大花火大会が開催されます。花火大会終了後は駅内が大変混雑しますと書いてあります。だけど今のところそこまでめちゃくちゃ混雑してるなってのは感じませんでした。まあ列は長かったけども、駅に入ってみるとあれみたいな、ちょっと拍子抜けです。だけどさすがに新幹線改札の中はそこそこ人が多いですね。それでは早速これから乗る26分発の列車がやってくるホームに向かいます。12番乗り場ですね。あれ、これからの列車22時26分発の時384号で、10席がね1号車から7号車で、8号車から12号車が指定席になってるんですが、なんかその下に列車出現してるんだけど、1号車から10号車が10席の時480号は出現しております。え、これ臨時ですかね。26分のあと20分後ぐらいに出る列車っぽいんですけども、あ、これ臨時ですね。これ時刻表に載ってない列車なんで本当に突発的に設定したやつだと思います。え、ちょっとこっちの方が面白そうからこっち乗ろうかな。ということでホームにやってきました。22時26分発の新幹線にやってきましたね。長岡始発の列車です。でこれね45分発越後湯沢駅ですね。てっきり東京駅かと思ったんですが勘違いでした。はい、384号これに乗って東京に向かいます。うわ、これきつそうだな。10席7号車に向かいます。それではね7号車から乗りましょう。臨時列車ですね。どれぐらい混んでるかな。もうデッキがこれです。空席あるかな。うわーすごい。もう座席は当然のごとく満席ですね。もう走る奴隷戦です。
自由席の、ね、デッキがあまりにも混んでいてやばかったんですけども、なんか指定席のデッキに行ってもいいよっていう、ね、アナウンスがかかったので指定席のデッキの方にやってきました。まあ、どちらにせよ立ち席なのには変わりありません。東京まで、1時間半ぐらいかな。いや新幹線早いね。新潟県のど真ん中から東京まで1時間半で行けちゃうんだから。指定席の、ね、デッキにも着々とお客さんが乗ってきまして、もうすでに結構ねきつい状態です。まもなく東京駅の最終列車越後湯沢駅出発するでしょう。ということで列車はね長岡駅を出発です。もうデッキにはお客さんたくさん乗っていて満席です。満席というか満員状態ですね。この列車ね浦佐止まらないんですけども、浦佐にね行こうとしていたお客さんが浦佐駅にかかってね駅員さんに確認して行かないよって言われて慌てて降りていきましたね。やっぱりね最終列車ということで絶対に東京に行く人は乗らないといけないですからね。いろいろとトラブルがありまして5分ほど遅れて長岡駅を後にしました。現在時刻22時半ということで街中は真っ暗、静まり返っております。そんな中この列車はね上越新幹線を東京方面に向かって走っています。現在ね上越新幹線山の中を突っ切っております。いや上越新幹線って本当素晴らしい乗り物ですよね。山があればトンネルでまっすぐ貫き、谷があれば走って通過するという感じ。本当にスピーディーに新潟県と東京を結んでくれています。早すぎる。列車ね浦佐駅を通過です。隣の長岡駅はたくさん混んでいましたが、隣の浦佐はそれが嘘かのようにガラガラでしたね。列車越後湯沢駅に到着です。この駅でねたくさんお客さん降りてきましたね。今ね8号車のデッキにいるんですが、デッキが一気に着きましたわ。次の停車駅はもう関東地方高崎駅、そして大宮、上野、終点東京の順に止まります。いや今まで狭くて結構きついなって感じだったんですが、ようやくちょっとゆるっとできるぐらいの乗車率になりました。すごい降りてくな。いや越後湯沢でこんなに降りるとは思いませんでした。越後湯沢で降りるんだったら一本後の新幹線でもね良かったと思うんですけどね。まあみんな早く帰りたいか。普段ね昼間だったら越後湯沢のね駅を出ると雄大な山々が見えるんですが、今はね夜ということで漆黒の闇が広がっております。まあちょくちょく明かりはあるけどね。これより長い長い上越国境です。この上越国境を抜けると群馬県、日本海側とはこれでおさらばです。指定席側のデッキはねこんな感じで一気に着きましたけども、自由席側のデッキはまだかなり混んでますね。いやこれで悠々自適、東京までデッキで過ごすことができます。よかったよかった。ちなみに指定席は多分若干空席はあると思いますけども、さすがに自由席の客なんでね、指定席の客室に入るのはやめておきます。デッキでも本来ダメなんでね、だけど今回は特別措置ということでこんな感じで指定席のデッキに入ることができます。これ結構稀だからね、指定席のデッキに自由席特急券で入ることができるなんて。上越国境をね越えてきまして、いよいよ関東平野に入ってきました。まもなく高崎駅に到着です。さすが関東平野ということで一気に明かりが増えました。もうここまで来たら東京まであと少しですね。早いね。現在4分遅れてるそうです。東京に着くのは0時ちょうどかな。というわけで着きました高崎駅です。高崎でも結構お客さん降りていきましたね。やっぱ関東平野入ってくると一気に気温変わりますわ。新潟もやっぱ暑かったけども、それ以上に関東平野は暑いね。まあ夜だからまだマシだけども、早く東京に着いてほしい。ずっと立ってるのはしんどいです。この高崎駅でね結構お客さん降りたとはいえ、多分自由席は依然としてたくさんお客さん乗っていると思うので、まあ座るのは難しいと思います。終点の東京まで無理だろうね。いやほんとこの上越新幹線走る奴隷線だって。
上越新幹線ね、需要はすっごい大きいんだけどね、供給がね若干不足気味なとこなんだよね。まあ使用車両の E7 系はね、北陸新幹線と共通運用ということで捻出できる本数少ないですからね、混みがちになってしまうのはまあ致し方ないのかなと思います。まだもう高崎まで来ればね、この辛抱はあと少し大宮、上野、そして終点の東京の順に止まります。もうあと40分ぐらいかな。もう夜遅いということで保線車両も動き出す準備をしていました。さすが大宮、ビル群がとてもきらびやか。下には在来線ホームも見えますね。宇都宮線かなあれ。このね大宮駅では結構ねたくさん人が降りそうです。まあそれは当然か。おおすごい、降りる人の列が止まりません。ということで大宮駅出発するわけなんですが、ちょっとね他の自由席の号車ね様子どうなってるか見に行こうと思います。どれぐらいまで乗ってんのかな。7号車をねデッキにやってきました。さっき、ね、乗った時はもうね所瀬市と人がいたんですが、もういませんね。というわけで大宮駅後にします。ここまでは最高速度275キロでかっ飛ばしてきましたが、ここから先はね、まあ、東京近郊ということで最高速度で130キロです。お、奥にイン系新幹線いますね。もう最近ではイン系だいぶ数を減らしてしまいましたが、見ることができてよかった。もともとは上越新幹線でもイン系走っていたけどね、もうそれは過去のものです。こちらね7号車の自由席なんですが、パッと見た感じほとんど席は埋まっています。しかしところどころね空席はあるっぽいですね。まあさすがに大宮駅で結構降りたんでね、まあ空席があるという感じです。ちょっとどっか座ろうかな。もうガラガラですね。はい、ここ5列独占です。いやこんなに空いてると思わんかったな。もうちょっと混んでると思ったんですけどね。快適に椅子に座っていたらね、もう上野駅を列車出発するところでした。終点の東京まではあと5分です。いや大宮からね東京前のごくわずかな区間でも椅子に座ることができてよかった。うん、いや最初浦沢から乗った時はね東京まで座れないでしょうと思ったんだけどね、さすがに大宮越えたら座ることできましたわ。現在時刻は0時近く、もうかなりね夜遅いということで終電もあれですからね、この列車にわざわざ乗ろうという人は少ないのでしょう。23時58分列車はね終点の東京駅に着きました。約3分の遅れですね。もうほぼ日付が変わりそうな時間です。今日日本で運転されている新幹線の中でこの列車がね最後の時間に運転された列車になります。普段23時56分着の新幹線なんて運転されないですからね。いやーもう夜遅いということでだいぶ疲れました。眠いですね。ということでね終点の東京に着いたわけなんですが、もう日付が変わろうとしております。0時近いですね。もう本日最後です。いやでも結構ねこの遅い時間になっても東京駅まで乗ってる人ってのは結構いるもんですね。はい、いや今回長岡の花火大会ね見ることができて結構楽しかったです。綺麗でしたね。さすが日本三大花火大会の一つです。それではね僕はこれから乗り換え会室に行きまして動画の方を締めようと思います。何しても今回ね長岡の駅のオペレーションすごかった。誘導が完璧でしたね。かなりスムーズに新幹線に乗ることができました。それではねご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあバイバイ。
もう終電近いということで乗り換え回数も間もなく締め切っちゃうみたいです。いや人多いな。もう今日の運転は一切ないので電光掲示板は真っ黒です。そういえばね動画締めようと思っていたんですが乗り換え回数のところあれなんですね、電源切ってるんですね。切符そのまま通ってくださいって言われて通りました。もう夜遅いですし切符回収とかハンコを押さなくても払い戻されることないですからね。はい、もう真っ暗です。それじゃあ本当に動画終わります。ご視聴ありがとうございました。現在時刻は0時2分、日付が回っております。